ちは、セブンス・デイ・アドベンティスト横浜キリスト教会の藤田正隆です。それでは聖書研究ガイドの学びに入りたいと思います。最初にお祈りをいたします。天の神様、ただいまから聖書研究ガイドを通してあなた様の御心を教えていただきたいと存じます。どうぞ私たちの必要を満たしてください。また司会する者の唇を清めてくださって、語るべきものを語らせ、語ってはならないものを語らないように清く守り、豊かにお持ちください。この時を感謝してイエス・キリストの御名によってお祈りいたします。アーメン。それでは今週は第2課、創世記の第2課、人類の堕落という題です。今週のテーマ、今週は創世記3章の中より人類の堕落について学びます。日曜日、蛇。創世記の3章の1節を読みします。主なる神が作られた野の生き物のうちで最も賢いのは蛇であった。蛇は女に言った、園のどの木からも食べてはいけないなどと神は言われたのか。人が神の命令に背くように誘惑したのがこの蛇でした。主なる神が作られた野の生き物のうちで最も賢いのは蛇であったと書かれています。現在の蛇は3章14節で神様によって呪われていますので、呪われた結果の姿を持っています。しかし当初蛇は違う姿をしていました。実際ヘブライ語でこの蛇という言葉は輝くものという意味を持っています。見た目に非常に輝いた魅惑的な魅力的な動物だったのでしょう。まあそのことについてエレン・ホワイトの言葉がテキストに引用されています。その頃蛇は地上の動物のうちで最も賢く最も美しいものの一つであった。蛇には羽があって、空を飛ぶ時には磨き上げた黄金の色と輝きを放っていた。人類の曙上巻の39ページ。メキシコのマヤ文明には光り輝く翼を持った蛇、ククルンカンという神が登場します。この神は世界の創造に関わる文明を授けた神であると言われています。まあ、どこか、サタンを連想させますが、使徒パウロはコリント第二の手紙の11章の14節で、だが驚くには当たりません、サタンでさえ光の天使を装うのですと言っています。悪魔は、サタンは映画に出てくるような恐ろしい姿で現れるというよりも、光り輝く魅力的なものに働いて私たちを惑わしてくるのでしょう。ここで確認しておきたいことは、悪魔サタンは実在するということです。それは単なる罪の比喩、人類悪の象徴などではありません。それは私たち人間同様、神様の被造物として存在します。そのことをしっかり認めておきませんと、私たちはサタンの嘘に騙されてしまいます。イエス様はヨハネ8章の44節で悪魔のことを、彼は偽り者であり偽りの父であるからだと語っておられます。サタンは嘘つきです。悪賢く巧妙です。そのことを月曜日で学びます
エヴァの誘惑にも表されていました。まあ、ただし、この蛇については、人間は生まれながら、どうやら違和感を覚えるようです。以前、NHK の朝の番組で、生まれたばかりでまだ多くの情報を持たない赤ん坊が見せると怖がる2枚の写真について語っていました。一つの写真は人間の怒った顔、そしてもう一つの写真は蛇の写真でした。お前蛇の子孫と女エヴァの子孫の間に私は敵意を置くという創世記3章の15節の言葉をその時私は思い出しました。月曜日、禁じられた木の実。創世記3章の1節後半と4節5節お読みします。3章1節後半、蛇は女に言った、園のどの木からも食べてはいけないなどと神は言われたのか。3章4節、蛇は女に言った、決して死ぬことはない。5節、それを食べると目が開け、神のように善悪を知るものとなることを神はご存知なのだ。ここには蛇の悪賢い誘導尋問が描かれています。最初蛇はエヴァに質問しただけでした。しかしその後サタンはあからさまに神様のご意志に反論し出します。そして神様のご品性に疑いを吹き込むのです。決して死ぬことはない、この言葉には神様のご品性と神様の律法に対する疑いが込められています。テキストでは、挙げられてはいませんでしたが、そこには神様の律法に対する敬意が隠されていました。神様の言いつけ、大丈夫、そんなものは破っても大丈夫ですよ、大したことはないのだから、そのようなものは私たちの自由を奪うだけで、私たちはもっと自由であるべきだ。そこには神様の律法に対する軽視と疑いが込められていました。もっと深読みするならば、律法は所詮お題目、私たちには守れないものだという、律法は人間には守ることができないという、そのような考え方まで匂わせています。さらにそこには神様のご品性への疑いが隠されていました。神様はそんな些細なことで人の命を奪うのですか？そんなに冷酷なのですか？偏教なのですか？蛇は神様のご品性に対する疑いをエヴァに吹き込もうとしました。そして極めつきが3章の5節、それを食べると目が開け、神のように善悪を知るものとなることを神はご存知なのだ。神様は人間が自分のように知恵を持つと困る。なぜならば人間を支配できなくなるからだ。そこにはまさに神様のご品性に対する疑いが込められていました。テキストでは蛇の言葉の中に不死と、そして自分を神とする欺きがあると説明されています。サタンは言いました。人間は罪を犯しても死にはしない、
それは明らかに神様の御言葉に反する教えです。たとえ死んだとしても霊体として生き続けるという霊魂不滅思想はこの時から生まれたのではないでしょうか。現在サタンのこのような欺瞞は成功しているかのように見えます。人々は死後の世界や死んだ人の霊を信じる傾向にあります。多くのメディア、エンターテインメントは死んだ人の霊の存在を認め、それをテーマとしています。宗教のほとんどは死んだ人の霊を認め始めています。プロテスタント教会でさえ死んだ人の霊体を信じています。死んだらすぐに天国へ登って行き、死んだ者の霊が雲の上から地上を見守っている。これは非聖書的な教えです。オカルトや心霊術、占いは悪霊の声を死んだ人の言葉として信じ伝えています。しかしイエス様は十字架で亡くなられてすぐに天に上げられることはありませんでした。三日目に肉体を持って復活してマリアに語ります。私はまだ天に昇っていない。イエス様は肉体を持って復活され、そして肉体を持って天に上げられて行きました。私たちも同様です。イエス様のご再臨の時に肉体を持って復活し、空中でイエス様と会い天に上げられて行くのです。それまではイエス様がそうであったように霊体となって天に上げられることはありません。その間どのような活動もなされないのです。ギリシャ思想のある教えは、人間は死んで肉体と離れて神となると教えます。またある宗教は人間が悟りを開いて神となるという思想を持ちます。ヨガにはクンダリーニ覚醒という教えがあります。クンダリーニとはインド仏教の教え、考え方で人が持つ生命エネルギーのことです。クンダリーニは人の尾底骨あたりに2匹の蛇としてトグロを巻いて眠っています。その2匹の蛇を修行によって尾底骨からチャクラを通って体を登って行きます。体の中を登って行きます。やがてこの2匹の蛇が脳内の消化体、松の蚊の体に達すると、神の目、第三の目が与えられると説くのです。まあ、どこか善悪を知る木の蛇に似ているような気がします。エヴァについて言えば、創世記3章の6節の口語訳、女がその木を見るとそれは食べるによく、目には美しく、賢くなるには好ましいと思われたから、その実を取って食べ、また共にいた夫にも与えたので彼も食べた。食べるによくという言葉は、神様が創造の結果をご覧になってよしとされたと同じよしが使われています。神様の評価を超えて自分の評価を優先しているエヴァの行動がここに見受けられます。創世記では人間は神様に似せて作られてはいるものの、神様を決して超えるものでも神様でもありません。創造主と被造物との間には
決定的な違いがあるのです。私たちは神様の良しを超えて自分の判断を良しとしてはなりません。そこには自分をあたかも神としてしまう危険があるのです。火曜日、神の御前から隠れる。創世記3章の7節、人の目は開け、自分たちが裸であることを知り、二人はイチジクの葉をつづり合わせ、腰を覆うものとした。この箇所について、エレン・ホワイトは、キリストの実物教訓の中で次のように説明しています。神が人類を最初に聖なるエデンに置かれたとき、彼らが着ていたのは純潔という白い衣であった。彼らは神の御心に完全に一致した生活を送った。彼らの深い愛情はことごとく天の父に捧げられた。美しく柔らかい光、神の光が罪を知らぬアダムとエバを包んだ。この光の衣は天与の純潔という霊的な着衣の象徴であった。もし彼らがずっと神に真実を尽くしていたら、彼らはいつまでもその光に包まれていたはずであった。しかし罪が侵入した時、神とのつながりは断たれ、それまで彼らを取り囲んでいた光は消え去った。彼らは裸となった自分の身を恥じて、イチジクの葉を縫い合わせて覆いを作り、それを天の衣の代わりにしようとした。これはアダムとエバが神に背いて以来、神の律法の違反者が常に試みてきたことである。彼らは違反によって現れた裸を覆うために、イチジクの葉を縫い合わせてきた。彼らは自分で工夫した衣を着てきた。彼らは自分の技によって罪を覆い、神に受け入れられようとしてきた。しかしこれらはできることではない。しかしこれはできることではない。人は失われた純潔という衣の代わりになるものを工夫することはできない。キリストの実物教訓291ページです。神様から離れて自分の行いによって罪を隠そうとする行為は意味をなしません。神様はその後動物の皮で作った服を二人に与えました。皮の衣を作るにあたってこの時エデンの園で初めて命が失われたと思われます。この時初めて血が流されました。それはイエス様の身代わりの償いを表すものでした。人間は神様の恵みのうちに救い主の贖いを受け入れるしか神様の前に出ることはできません。神様の償い、身代わりの償い、贖い、許し、イエス様の流された血によって白くされた衣、それを着る以外に神様の前に出ることはできないのです。そのような意味で、この後神様が問われた言葉、どこにいるのかには深い意味があると思います。3章の8節から9節、その日風の吹く頃、主なる神が園の中を歩く音が聞こえてきた。アダムと女が主なる神の顔を避けて園の木の間に隠れると。3章の9節、主なる神はアダムを呼ばれた。どこにいるのか、神様はどこにいるのかと尋ねたのであって、何をしたのかとは尋ねませんでした。
もちろん神様は二人がどこにいるのかは知っていたはずです。ただし、彼らの物理的な距離は、彼らの神様との霊的な距離を表していたのではないかと思われます。彼らの隠れた位置、その場所は神様からの隔たりを表していたのではないか。どこにいるのか。お前たちは私の愛の内側にいるのか、それとも外側にいるのかという問いにつながっているのだと考えられます。創世記3章の10節、彼は答えた。あなたの足音が園の中に聞こえたので恐ろしくなり隠れております。私は裸ですから。くしくもアダムは答えます。自分たちは神様の愛のうちにいることができずに、神様を恐れて神様の外側に隠れていました。イチジクの葉によって罪を隠そうとする人は、自分の行いや自分の築いた品性をもって救われようとする人に似ています。そのような人は必ず自分の罪を隠します。自分の隠された品性を持て余します。ですから気分には落ち込みがちになります。常に疲れています。安らぎや楽しい気分は失われていきます。なぜならば自分を隠しているからです。そして知らず知らずのうちに責任転嫁を始めます。3章の11節から13節、神は言われた。お前が裸であることを誰が告げたのか、取って食べるなと命じた木から食べたのか。12節、アダムは答えた。あなたが私と共にいるようにしてくださった女が木から取って与えたので食べました。13節、主なる神は女に向かって言われた。何ということをしたのか。女は答えた。蛇が騙したので食べてしまいました。罪の性質はイエス様の恵みによる救いを受け取るまではより顕著に現れるものです。水曜日、蛇の宿命。創世記3章の15節、お前と女、お前の子孫と女の子孫の間に私は敵意を置く。彼はお前の頭を砕き、お前は彼のかかとを砕く。この子孫と呼ばれている言葉はヘブライ語でも英語でも単数形です。つまり最終的にはサタンとイエス様のことを表すのだと考えられます。サタンはイエス様を十字架にかけてかかとを砕きます。しかしイエス様はその十字架においてサタンの権威とサタンの運命を破滅させました。イエス様はまさに肉を切らせてサタンの骨を断つのです。人類歴史の中で善と悪の大争闘は続いてきました。その中で結果的には神様の正義がいつも明かしされ、サタンの誤謬と邪悪さが明らかにされてきました。たとえ一時的にはサタンの勢力が強く見えたとしても、サタンの敗北はいつも明確でした。終わりの時代、このコントラストはさらに強くなるでしょう。私たちはこの創世記の初めからイエス様の勝利を見通すことが許されています。さらに現在、黙示録と証の文によってイエス様の勝利を再度確認し、その陣営の中に守られている、そのことが許されているのです。木曜日、人類の運命。
創世記3章の15節から24節。そこには罪が及ぼす世界の変化、堕落が描かれています。罪の結果は顕著でした。自然界には大きな変化が生まれます。人間には生みの苦しみ、労働の苦しみが与えられます。そして死の苦しみ、悲しみ、不条理が世界を支配します。また人間が人間を支配するようになります。さらにはきっとどんなこの世の悲しみも栄誉も本当の満足を与えなくなります。虚しさが人生につきまとうようになります。しかしこれらの呪いの言葉に囲まれて挟まれて、その中で神様は希望をお語りくださいました。3章21節、主なる神はアダムと女に革の衣を作って着せられた。先ほど説明させていただきましたイエス様の犠牲による救いがそこに象徴されています。罪の結果によって生じるこれらの苦しみや虚しさでさえ、神様はやがて与えられる全人的回復、永遠の御国を私たちが待ち望むチャンスとしてくださいました。私たちはそれによってこの世の不条理や惑わしに翻弄されることなく、神様にある真の希望、真の幸福を待ち望むことが許されているのです。それでは黙祷を持って終わりにしたいと思います。